おはようございます。Day25、トレイル上ですね。11月15日です。比較的暖かくて、テント内は、5度ですね。時間は、朝5時、今35分か。足がちょっと寒かったかな、膝あたりが。時刻はパッキング終わりまして6時35分。Day 25行きます。あんまりね、空模様が良くないな。勘弁してくれよっていう感じ。でもやっぱ高度下げただけあって、朝でテント内5度で比較的よく寝れたっていうか、まあ夜9時ぐらいまで焚き火もやってたからね。さあ、濡れないようにはどうやって行きますか？あそこでもいいけど、たったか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 た。ここ渡ろうかね、濡れないから。手にカメラ持ってるとダメだな。朝から濡れたくない。大丈夫かな。よいしょ。危ない。で PCT がよいしょ。いいや、ここ行こう。多分結構みんなだけどちょっとハンズフリーにします。ギリギリ遅い遅いせいせいこれか。よいしょ。 OK Thank you。 とーっと来て、ちょっと休憩しようか。ちょうど2時間ぐらい活動してるから休憩です。何やら音がすると思って見てみた。これは地図上ではパイプとスプリング。ほら、何か素敵な橋が出てきましたよ。こんな山奥に。ここら辺はディープクリークって言われてるとこだね。有名なディープクリークホットスプリングっていうのがあって、すごい水が豊富。結構やっぱみんなキャンプとかしたりするんだね。ナイスビュー。PCT。 右が PCT、 左がスプリンターズ。What the heck is sprinters？ おー、300来たよ。300、カンポからね、300マイルでカナダまでは番号取れてる。2530。カナダまでじゃない、メキシコまで、メキシコの国境までです。300マイルか。マイル的には 2800？ 全部で2830あるのか。4000何キロかだよね。まあ続けていきます。
今はね、10時14分だから、活動開始したのが6時半。4時間ぐらい、4時間弱、3時間半ぐらい活動してるのか。俺には鳥に見えるんだけど、頭おかしくなってきたかな。お、すごいね、ここ。崖が崩れないように補強してる。気をつけます。Deep Creek! They use only no camping, campfire, or vehicle. No garbage service. そりゃそうだよね。PCT はこっち。おう。ナイスイス。ちょっとね、雲行きがね、怪しいのよね。What can I do? この先ね、10キロ ?10 キロぐらい行くと、ディープクリークホットスプリングっていう有名な温泉場がある。天然温泉です。もう、銃弾で撃ち抜かれてるやん。マジックレストレールのビエコ鉄砲で撃たれてもバヒョンバヒョン行きます。なんかね、雨降りそうだなと思ったんで、ちょっとザックの底の方から雨がっぱ出したり、いろいろ荷物の組み替えをしてたら、やっぱり降ってきましたね。とりあえず上だけ雨がっぱ来てます。いや、冷静にいかないとね。逃げるところが今ないんですね。ジョシュアインっていう、宿っぽいところがあって、デリ兼ホテル、ホステルみたいな。そこに行くのには20キロ歩かなきゃいけない。で、今日の第一目標は、今から10キロ、もう10キロも行かないかな。先にある、ディープクリークホットスプリング、天然温泉ですね。またいい感じの、この天気でいい感じの橋が出てきたよ。すごい立派な橋だな。もうさすがにこれはね、迂回できないと。冷静さが一番、この状況は。ということで、慎重にやっております。ただ、無心で足を前へ前へって感じかな。GoPro 動いてるかな。急に雨が強くなりました。とりあえず上下、雨が。って感じだね。とりあえず自分は大丈夫だと言い聞かせております。エスケープしたいけど、ここは山の中。ちょっと手袋はめたり整えます。手が冷たいから。うわ、びっちょびちょやん。栄養補給。ジャックリンクス、ベーコン。これ美味しいね。それ以上で買ってきた。こんなもの食べます。GoPro ビデオスタート。多分、もうすぐ、アイコニックな場所。ディープクリークホットスプリング。クロージングオプショナル。人によっては全裸で入ってる。人によっては水着着て入ってる。日本で言うとね、なんだろうな。昔、日本で尻焼温泉っていうとこ行ったんだけど、あんな感じですね。川のほとりに温泉が湧いてて。だいたい
週末は結構 LA の方とかね、からみんな、こう、リゾート感覚で、この温泉に入りに来るんだけど、今日は平日なんで、平日な上にこの天気だから、まあ、どんな状況になってるのかわかんないけど、まあ、とりあえず今はそこに向かってます。あ、温泉着いたっぽいな。あそこに人影が見える。そう、こんなような感じなんです。で僕が5、6年前 ?6、7年前に来た時は PCT から来たんじゃなくて、まあ、行ってみましょう。とりあえず、天気回復っていうか、とりあえず太陽出てるから。まずは何も考えずに温泉に浸かってみますか。ここはぬるい。確かね、危ない。人がいるからあんまり映せないけど、ここが暑いらしい。こことすぐそこ。なので、そこに入ります。いや最高です。そう思い出した。ここにさ、前もう死んじゃったけど、犬連れてきたのよね、ここに。でね、そう、このプールに入れたんですよ。犬を。なんかさっきさ、ハイキングしててなんかちょっと、ほら自分の犬の匂いって独特でしょ？その匂いがしたからさ、去年死んじゃったんだけど、去年の12月の14日だったかな、死んじゃったんだけど、また犬に会いたいななんて思ってた。そうだ、このプールだ。ここ連れてきた。彼。まあ、そんなあれです。いや、この先どうすればいいかわかんないな。今2時10分。相当歩いてきた気がするけどね。まあ、朝6時半から休みなく歩いたから。雲はね、相変わらず。もう今晩どうすればいいんだろう。ここに泊まんのかな。またこれ雨降ってくる感じだな。どうすればいい？いやー、半身浴で十分。暑い。あそっから暑い。あそっから湧いてっからね。これで41、2だと思うな、温度的に。暑い。ビールもいただいちゃいました。さっきの人ありがとう。そして犬の匂いがプンプンしてた豆田くん、楽しかったね。また会いたいな。死んじゃったから会えないんだけど。 OK, which one is PCT? I don't know. Maybe that way. ちょっと行ってみましょう。修正します。また雨降ってきた。今一瞬雨宿りしてんだけど、もう電池がちょっと少なくなってるんだけど、またちょっと雨足が強くなってきて、こっからね 6.7 キロハイクするとハイウェイ137っていうところにつながるんだけど、そこまで行ったらジョシュアイン、バーだったり、ハイカーを助けたりしてるとこなんだけど、そこの人が迎えに来てくれるっていうんで、とりあえず 6.7 キロあと頑張りたいと思います。今4時7分かな。とりあえず、ヘッドランプつけながら行くことになると思います。もしかしたら記録できないかもしれない。できるだけするようにするけど。ということで、この雨の中行きます。今は大丈夫。雨宿り。なんかすごいな。道向こうまでずーっと続いてるよ。俺はたどり着けるんだろうか。そして左見たらなんか、下の方に変な小屋がある。あそこはなんか洞窟みたいな落書きもしてあるけど、いや今ね、時間は4時48分。5時半には多分完全に真っ暗になるんだけど、あと 3.7 キロかな。拾ってくれる。また雨降ってきた。137だっけな。南郷線がちょっと忘れたけど、
この PCT とハイウェイが交差しているところがあって、とにかくそこまでは絶対に行かなきゃいけない。そこから電話しなきゃいけない。今高度感は結構あるんだけどさ、まあちょっとこれから多分真っ暗になるけど、足踏み外さないように。今日も頑張ってるね。毎日いろんなことがあるな。多分今回初めてかな、真っ暗になっても歩かなきゃいけない状況って。天気が良かったらね、多分テント張ってんだけど。やばい、もう真っ暗。結構死に物狂い。あと4キロぐらいだと思うんだけど、なんかね、結構ね、ここ道が交差してて、わかんなくて、今20分ぐらい迷っちゃったのね。行ったり来たり行ったり来たり。これは正しいルートに入ったと思うんだけど。メンタルを保たないと。GoPro 電池変えた。まあ、とにかくその、助手はいいんだっけの人が、ここまで迎えに来てくれて、で、なんか庭先かなんかに屋根があって、そこで止めて、そこでテント張っていいよみたいなことだと思う。これやったいやー、来た。衝撃的な展開。こんな感じ。What's going on? もうここで全部ドライです。すんげえいいとこじゃん。ひたすら乾かしてね、ひたすら飲んで、ひたすら食ってます。これも PCT。 I love PCT だけど大変。以上。もうすごい展開だね。で、テントはここに張っていい。すごいね、このシステム。電源はここからいくらでも取っていいよみたいな。とりあえず今こんな状況です。おめえさっきのワンちゃんじゃないか。大丈夫、俺だから。今9時ね、18分。すごかったな。もうなんかちょっとしたお遍路みたいだね。今日はね、だいたい6時半から記録を始めて、今日の6時7分であそこのハイウェイのところで拾われたんだけど、行動時間が11時間30分で、距離的には 35.5 キロっていう感じです。ほんとなんかこんなとこで寝るんで、四国のお遍路さんみたい。Day 25終了です。もう寝袋も濡れてます。どうやって寝ればいいんだろう。だけど屋根があって上は全く大丈夫だし、電気も今充電してるんで、すごい安心。もうね、 PCT もお遍路もそうだけど、もう奇跡の連続ね。みんなありがとう。エブリバディありがとう。以上。